皆さんこんにちは。ありがとうございます。本日はようこそ新原警察学校へ。それではアシカたちの授業を始めていきます。おーい、アシカたち授業を始めるよ。早くお席についてね。はい、やってきてくれました。それではまずは出席を取っていきましょう。出席番号1番おむぎちゃん。はい、出席番号2番ホランちゃん。あれ、ちょっとホランちゃん、どうしたの？また来ないの？また遅刻？おーい、いつも遅刻ばっかりして授業はちゃんと受けてよね。はい、それでは授業を始めていきましょう。まずは警察官の挨拶、敬礼からです。よかったら皆さんも一緒にやってください。せーの、敬礼。はい、皆さんありがとうございます。でも今ホロンちゃんたちだけ違うことやってるでしょ。何言ってるんですか？ちゃんとやってますよ。もう一回いきますよ。せーの、敬礼。ほら、やっぱり違うことやってるでしょ。だからちゃんとやってるって聞いてるでしょ。ね、ほら、ほら。ホロンちゃん、それは敬礼じゃなくてお辞儀でしょ。授業もちゃんと受けられないんだったら向こうの方に立ってなさい。違うかな。はい、ちょっとホロンちゃんには反省していてもらいましょう。じゃあ小麦ちゃんは授業を続けていきます。じゃあいくよ。片手上げて、反対。はい、もう片方反対。よく手を振って、はい、体をぐるっと回します。せーの、回転。はい、もう一周回転。そしてかっこよく逆立ち。じゃあ小麦ちゃん、こまみなさんに授業の成果見てもらいましょう。高速回転に挑戦です。両手をつけて、せーの、よいしょー。はい、かっこよく高速回転決めてくれました。じゃあ小麦ちゃんは授業ちゃんと受けてたから、もう広場に行って遊んでおさ。さあ今日は何？皆さん、本日は輪投げの応援とお付き合いどうもありがとうございました。それではコロンと一緒に輪投げで遊んでもらったお礼といってはなんですが、これからコロンの得意な輪くぐりを披露したいと思います。学校ではダメだと言われているコロンではあるんですが、ちゃんと得意なことだってあるんです。それでは皆さん、中央の輪にご注目。せーの、それ。はい、バッチリと輪をくぐることができました。皆さん、拍手の応援どうもありがとうございます。皆さんと一緒に輪投げをして遊ぶことができたし、輪くぐりの応援もしてもらえたし、そしてこの次は何して遊ぶ？どうする？脱走者広場で発見。脱走者広場で発見。